買取金額2倍キャンペーン実施中。0120-07-01-07-01まで。70代年金世代で死亡保険に加入したのは家族のためでした。万が一の時、お葬式代くらいは用意しておきたい。ありがたいですよね。その気持ちがすごく嬉しかったです。お母さんが加入したのは SBI 生き生き商談の死亡保険。例えば74歳女性死亡保険金100万円コースの場合、保険料はなんと月々1660円。84歳まで申し込みできるんです。自分のことは自分で何とかするから、あなたたちのお金は大切に使ってねって。親ってすごいですよね。私も見習い